おはようございます。画家の小木曽です。今日はですね、こちらの作品をお見せしようかなと思います。まだちょっと完成していないんですけど、こちらの作品をお見せしようと思います。背景のこの木のマチエールとかどうやって描いてんのって感じかもしれませんので、ちょっとマチエールの付け方とかを皆さんの参考になればと思って動画を作りました。あとは人の肌、顔とかの描き込み、最後までは描いてませんけども、十分これで楽しいと思います。ちょっと長い動画ですので雑談を多めにしていこうと思います。それではどうぞ。それでは解説をしていこうと思います。ちょっと長い動画ですので、気長にお付き合いいただければと思います。今これですね、マスキングテープを貼ってます。白味という下地に、インプリマトゥーラ下書きをして、インプリマトゥーラという作業をして、マスキングテープはここまで見せんのかって感じでしょ。で、マスキングテープで、このマスキングテープに関しては、やっぱりかなりフラットな下地じゃないとくっつかないので、なかなか難しいかなというふうには思いますけども、マスキングテープしなくてもこれぐらいやったら十分書けるかと思いますけども、ちょっとまず厚めにボコボコ塗っていってます。背景にあるこれ木ですね。何の木やったかなの絵肌をまず塗っていってます。こうちょっと茶色系でまず塗っていっておりますよね。で、結構これはインパストといって、厚く塗るっていうことなんですけど、ちょっとした白チタニウムホワイトとシルバーホワイトを混ぜ合わせて、でスタンドオイルというのを入れて、混ぜてちょっと時間を置いとくと非常にいいですよ。ちょっとって言って例えば次の日かなんかに、僕やったらラップとかしておいて、それで塗っていったり、それでこれ今ナイフでコテもうね、普通に塗るとこんな感じばっかりのストロークになってしまうので、ちょっと叩くように塗ってみたりとか、先っぽで引っかいてみたりとか、ちゃんとモチーフとかを見ながら、これの場合は写真ですけども、見ながら描いていってます。これ油絵の具だけでやっていってます。塗っていっております。この辺というのがですね、もう僕もナイフあんま使うの得意じゃないんですけど、ナイフとかの、使い方に皆さん慣れてきたらいいんちゃうかなというふうに思います。いろいろこういうマチエールとかを作るとか、マスキングテープとかっていうのも僕は本当大学生時代からこういうことやってたりするんですけど、これ本当大学生の時にマスキングテープとかっていうの学生時代って使うなとか硬くなるからやめろとかって言われたりして、そうすると使ってる人がいなくなるんですよね。だから逆にやってやろうっていう、僕も本当にひねくれてるんですよ。やってないことを探し出して、それをやるというようなスタンスでございます。そういう考え方の人ってね、あんま世の中いないかもしれませんけども、硬い絵描きたかったら、じゃあ硬い絵描けばええんちゃうかみたいなところがあって、そういうところがすごいひねくれていて、ちょっとそういうお話も含めて今日は昔のお話でもしましょうか。20何年前ぐらいですけど、漫画のブルーピリオドっていうのが、これ筆の後ろとかね使ってますけど、流行ってたりするんですか、もう流行ってないんですか知りませんけど、一巻だけ僕読んだような記憶あるんですけども、こんな感じ、確かにそうやったなと。ああいう予備校の話とかって僕らにしてみれば当たり前なんですけど、あともう一つ僕面白いこれマスキングテープを人物のところの洋服を今から描いていきますけど、ここのところは雑談をしていきましょうね。カクカクシカジカっていう、東村明子先生の漫画があるんですけど、僕はあれすっごい面白かったです。ぜひぜひ6巻ぐらいやったような気がし、全6巻ぐらい、もうこれはおすすめかなっていう、同い年かなんかなんで、金沢美大かなんかの油絵科に行かれた先生で、何でしたっけ、僕もあんま知らないですけどね、クラゲ姫でしたっけ、有名な漫画もいくつも書かれている先生なんですけど、その先生の宮崎での予備校というか画塾のお話での、その先生のお話で、あれはすごく僕は面白かったです。時代がすごい近い。ブルーピリオドとかも一巻だけすみません、もう機会あったら読んでみようかなと思いますけど、なかなかね、本ってなかなかなんていうか時間がよっぽどないとっていうところあるんで、ちょっと新幹線ででも読みましょうかね。今ちょっと腕のとこマスキングテープ外していってますよね。でもカクカクシカジカの世界観って僕すごいよくわかるというか、あそこまで熱血な先生ってなかなか今の時代とかいないかもしれないですけど、ぜひぜひどんな方でも面白いと思いますよ。ブルーピリオドとかまだね続いてますけども、終わってる漫画やったりするので非常に面白いなと思いました。で予備校の話、あれブルーピリオドっていうのは確か、新宿美術学院っていうところで、私が行ってたのは水道端っていうところで、当時はですね、もう今から30年ぐらい前は、あとお茶美、河合塾、夜ゼミ、
立川、武蔵野美術学院、最高社思い出せ、頑張れ、船橋美術学院、湘南美術、もうめちゃくちゃありました。今もあるんですか、それぐらい。ちょっとわからないですけど、だいぶこう規模がやっぱり少子化とかによって変わってきているという感じかもしれませんけども、ありました。で私は、で大阪に行った時は僕は中之島美術学院というとこ行ってて、で大阪やったら夜ゼミが大きかったですよね、確かね。で、僕はなんで中之島行ったかっていうと、なんか僕の知り合いの先生が親戚の知り合いの先生が、東京芸大の出身の方がいて、でその親戚の方の友達ですけども、でちょっとどうしたらいいかなって言ったら、じゃあ、東京やったら水道橋っていうのが大きいし、大阪はっていうので確かやったかな。ちょっと東京は水道橋をなんかこう進めてくれて、大阪は何やったかな、どこからか忘れましたけども、行くことになりました。で大阪の予備校に関してはやっぱ圧倒的にその中之島は京都一律を目指す人が多かったです。で東京の美大目指す人僕だけやったんちゃう。間違えたらすみません。なんかそんなイメージがちょっとあって、なんかこう圧倒的に京都一律やったような当時ね、今から30年ぐらい前になります。今年48は30年前か。すごいですね。で本当にもう子供が多い時代やったし、美大行っても食えへんわみたいなのは今も昔も変わらないんですけど、当時も言われておりました。確かに美大行っても食えへんかったりするとかいうとこあるんですけど、でもなんとなくこう時代の空気感みたいなんで、好きにやっていくわみたいな雰囲気があったんでしょうかね。1996、今こうまた完全に乾いた後にグレーズをして、すみません、ちょっと言うの忘れた、スカンブルをして 1,2 分前に戻ってくださいね。でちょっとその指ですり込んで、またこうナイフで塗ってってますまたこれで2層目ですよね、背景のこの木のとこね。でナイフも本当にこうね、なんか触るようにシューッとくるみたいな感じかもしれませんよね。でなんか大阪の予備校に行って、週に3回やったかな、なんか高校2年生ぐらいから通ってたような気がします。そして顔の部分を描いていきます。ちょっと長い動画なんで雑談が非常に多めに、今完成というので濡らしながら描いていってます。で大阪の予備校行って、で今も頑張ってる友達とかいますよ。そういう感じでやってて、作家さんとしてやってる人もいれば、全く別の業種に就くとかっていう人もいたりとかします。僕も大学長いことやってて、やっぱプロとしてやっていく人って1割もいないですもん。もちろんね、もっと少ないです。もう下手すれば、東京芸大なんかでも60人中本当に今も10人も続けてへんかな。そしたら2割ぐらいかもしれませんけども、なんかそんなもんだと思います。むさび時代に関して言うと多分120人ぐらいいて5人とかかなっていう感じかなと思います。でなんか世界観、ブルーピリオドとかの世界観はよう分かるというか、1回しか読んでないくせによう言うわって感じかもしれませんけど、なんかこう高校生の時になんですっけ、もう一巻のなんか途中でビビッときたみたいな感じで、なんかこんな世界があるんやみたいなんで、その美大を目指していくみたいなのがあると思うんですけど、これ釜湯という技法で書いていってますけど、なんかすごいそれはなんか分かりました。みんなが同じように受験勉強してる中で、自分はちょっと違うことをしてるかなっていうので、なんかこうそういう優越感とかみたいなのがあったりとかして、なんか美術部とかに入ると女の子ばっかりがこうね漫画描いてたりするような世界観かもしれませんけど、なんかちょっと違うような。でなんか講習会とかだけ東京の予備校とかに行ってみたんですけど、そしたらもう全く違うんですよね。もう当時はね、今は分かんないです。情報化社会なんで、今よりももっと情報なかったから、もうなんかね、例えばデザイン科とかめっちゃおしゃれなんですよ。高校生かっていうぐらいおしゃれやったりします。だから僕の1個下2個下、年齢で言うとで学年で言うと僕多分彼のが先入ってると思うんですけど、伊勢谷友介さんなんかね、もう、見たことはないですけど、やっぱりこう見てたとか知ってたとかっていう人もいましたよ。でなんかこうめっちゃおしゃれで、貧乏でも油絵家はなんかみんな貧乏そうで、それはそれで落ち着くんですけど、めっちゃ年長者がいるんですよ。めっちゃなんかよくわからんっていう、なんか普通にこうふらーっと入ってきて、先生入ってきたんやろなと思って、なんかでずーっとこう遅れて入ってきて、9時から授業があって10時ぐらいに入ってきて、ふらーっとこう見渡して、なんか言いはんのかなと思ったら、自分でイーゼル立てて、これ絵描きはんやろな思ったらね、浪人生やったとか。私の時確かね、本当6浪7浪8浪ぐらいまでいましたよ。東京芸大まで行った人もいましたけどね、26歳とかで入るとか、そんな感じ。8浪の人も僕らの時いたような、なんかそのまままっすぐ行くという
感じじゃなくて、一回こうやめてまたなんか受け直して、やっぱ受けて毎年この季節になると受けるみたいな人とかね、そういうのとかもいたりしました。で本当になんか受験期はやっぱ面白い、やっぱ緊張感とかね、もうヒリヒリした感じっていうのはもう一生味わえないので、僕は浪人というのは味わってよかったかなともちろん思います。もう全て多分ね、そういうのをこう否定するより肯定してたから、もちろんそれで結果出なかった人っていうのはすごくこう悩ましいところなのかもしれないけども、でも当時は本当になかなか受からなくて、今調べたら東京芸大が油絵科で17倍とか、私たちの時の本当3分の1近くになってる、本当45倍あって、今やったら1000人ぐらいしか受けてないっていう計算になりますよね。900何人ぐらいかな、分かんないですけど、私たちが2700人受けて、で国技館で試験ということだったんですけども、とにかくまずその予備校の中で勝たなあかんというかねっていうような熾烈な戦いだったんですけど、高校生の時行ったらもうその場に飲まれるというか、行っといてよかったなとは思うんですけど、もう本当になんか普通になんでこんなおしゃれな人たちがおんのみたいな感じとかね、もう18歳から見りゃ22、3とかめちゃくちゃ大人じゃないですか。大人に見えたりするんで、もうめちゃくちゃ大人やなみたいな感じがありました。そしてそれでいて先生たちもうじゃうじゃいました。めっちゃいました。やっぱりこう当時はまだその1学年何人6クラスありましたもんね、浪人だけで。で、1クラス30人としても200人ぐらいで、高校生回すと300人、講習会とか合わすと400人とか、なんかそんなノリだったと思いますよ。覚えてないですけど、2700分の400やから、その中でだいたいこう400人、10人弱、7、8人受かる計算ですよね、倍率で言うと。だからその中で一番なれればええかなみたいな気持ちで確かやってたような気はするんですけど、高校生の時はそんなの思いもしないし、何よりもなんかこう合格者作品とか、参考作品という呼ばれるものがめっちゃすごいなっていうふうに思いました。もうめっちゃもうなんかこんな絶対できへんわと。今思えば正直書けないですよ。今も書けないですけど、そうやな、それを持ってなんかいろいろこうしていけばいいけど、大学入った途端ね、大学の先生方からやめちまえみたいなこと言われたりすることも多々あってね、僕はそういうの好きじゃなかったですけど、なんかね続けれる部分は続けていった方が、今目描いてってますけども、本当そういうこう世界観で本当になんか元気のいい時代やったんちゃうかなというふうに思います。でなんかこう高校生の時は、とにかく東京でも本当ちゃんと石膏デッサンやってたの大阪の予備校で、そこも大きい予備校やったんですよ。大阪の中で2番目とかやったけど、僕ともう一人いたかいなかったぐらいの本当そんな感じでした。3人とかぐらいで石膏デッサンとか、油絵描いてるの僕だけやったから、だから本当に当時はどうやって描くのみたいな感じで、今みたいにこういう風に情報をねおじさんみたいに発信する人ももちろんいないから、本読んで、当時は何ですっけ、アトリエとかなんかもう一つありましたよね。美大芸大を目指す人へみたいな本があったような記憶があるんですけど、そういうので乾燥剤とか速乾剤というのがあるんやっていうのを知ったりとかですね、オレオパストとか、ウィンザー&ニュートンのリクイーンとか、こんなんねやとかで、その後に東京行ったりすると、なんか草壁さんとかホルベインさんとかが出してるような絵の具が売ってたんですけど、確か天王寺のねなんかねボーリング場、今近鉄とかがあるところ、もうちょっと向こうの方に行ったボーリング場を突っ切ったところになんか商業ビルがあって、そこの1階か地下かなんかに画材屋さんがあって、本当にそこに行くぐらいしか、今とも全然違いますよね。インターネットとかで買えるような時代じゃなかったから、だからそういうので買って、なんか嬉しい勇んで帰って、これ混ぜてみんやとかで、今みたいに逆のことね、これやったら乾燥を遅くさせながら書いていってるわけですけど、真逆ですもんね。当時は本当に乾かさんといかんみたいな感じで、一生懸命なんか書いていたような記憶があります。で、なんか2ヶ月に1枚とかそんなペースで油絵は書いていた。もちろん受験に勝てるわけないんですけど、なんか先生がゆったりして優しい先生やった記憶があるんですけども、今唇とかをちょっと描いて、釜油っていうね、グリザ油からちょっと単色、色を茶色とか入れたような釜油という方法で描いてってます。
そんな時代を、過ごしていきました。なんかこうそれで講習会だけ夏とか冬とか、だけを東京の方に、早送りも使っています。行って、学んでたんですけど、やっぱなんかなんですかね、もう本当にぎゅうぎゅうでした。もうぎゅうぎゅう、めちゃくちゃ狭かったです。もう自分の本当に道具とかもう汚くて、水道パターンもだいぶ綺麗になったとは思うんですけど、っていうところでやってました。今もね本当に大きくて、この間ちょっとその学園長と会う機会があって、どうなんですかって言ったら、いやめちゃくちゃ去年、1年前、めちゃくちゃ受かったとか言って、そうなんですかみたいな感じで、なんか17倍くらいやったら、変な話、僕らが受けた時のムサビとかが確か15倍とか、タマビとかが17倍とか、東京造形が29倍とか、確か30倍ぐらいあったんですよ。なんでかっていうと、学科の試験がなかったんで、一応なんか滑り止めじゃない、滑り止めっていうほど簡単ではないけども、なんかもう多浪しててもセンター試験なんかもうええわっていう思うような人が東京造形をも一応併願的に受けたりとか、ちょっと試験になれるために受けるっていうような感じで、僕は東京造形だから受けてないんですよね。むさび、たまびと芸大っていう風に、したんですけども、でも高校生の時は何度も話してますけど、案の定全然ダメで、とにかくなんか入試直前講座に行って、センター試験が終わった後にもすぐ東京に行って、だから卒業式も確か出てないですけどね、高校時代の。でもうほんと行って、でもうすみません、今ちょっとね2層目かな1層目かな、頑張って粘ってますよね、この辺っていうのね、乾かないうちにかけるっていうのを皆さんにもお見せできるかなと思って作っているんですけど、とにかくそれはもう本当に現役の時はなんか入試中、勉強は実はそこそこできたんで、いけるんちゃうかなんて自分でも思ってたんですけど、もう試験の時に、これ試験の前とかに見る人もいるかもしれないですけど、僕らがめちゃくちゃ上がり症で、今全然ないんですけど、当時めちゃくちゃ上がり症で、もうなんかでテンションも上がって、全校かなんかのなんとなくむさびだけは覚えてるんですけど、当時は本当になんかね、お弁当食べるのも外で食べてましたよ。2月お昼休みやからみんな外出てくださいって言ったら、その外の本当屋外で弁当食べたりとかして、めちゃくちゃ寒かった記憶あるんですけど、なんかそんなんで、むさび受けて、全校の構造かなんかで、もうなんかね、もう早く終わった気がになって、なんかそこからまたちょっと加湿とかしてて、鉛筆かなんか塀をあんま日頃せんくせにしたんですよね。そしたらもうどんどん木炭が落ちてって、あかんかったっていうことがありますんで、試験ね、受ける人はもうみんな緊張します。当然ですんで、落ち着いて、本当落ち着いてね、書き出しとかで焦らんようにしてくださいね。もう見てるともうなんかもうやるぞっていう、最近僕が見てた感じやったら、昔よりは僕みたいになんかアドレナリン出まくってたような受験生ってあんま見受けられなくなってた僕がなんかいた大学ね、感じはしましたけど、あんまりこういうのってね言えないんで、国家公務員なんちゃら法みたいなのがあると思うんですけど言える範囲でね言っていきますね。でもそういうのでもうめちゃくちゃ上がってしまったりとかっていうことがあったりすると思うので、ちょっと落ち着いてやってみてくださいね。でむさびたまびとほんと全部ダメで、東京芸大も案の定一時で全部落ちました。でそこから、夢のような浪人生活が始まるわけですけどもう本当に今浪人してる人とかね、頑張ってね、もうちゃん応援してるよ。本当思います。もう人生においてね、このなんか空虚感って一生味わえへんし、もうなんか僕はそれを味わって、どこ行ってもなんかね、自分は浪人やしなみたいな気持ち今見てる人おると思うんやけど、でそういう気持ち僕も味わったし、なんかそれはすごく自分にとっては良かったかなと今思えばね思います。でもそこでやっぱりじゃあ何やるのかっていうのも大事やし、今試験も前やったりするかもしれんから、落ち着いてだけ自分のやってきたことしか出えへんから、得意なとこだけね、自分の得意なとこだけはしっかりと分かって試験に行ってねっていう気持ちでいつもいますけども、それで、残念ながらダメで浪人することになって、これから試験受けるっていう人の前でも浪人の話するのもいかがなかなっていうふうに思うんですけど、本当にもうなんか浪人始まってめちゃくちゃ頑張ってやってましたアホみたいにやってました。でももうテレビもない、今みたいにねスマホもない時代やからテレビもなかったらラジオだけでした。でラジオで本当に週に、2回
ぐらいは銭湯に行って、あとコインシャワーを浴びてました。コインシャワーに行ってまして、100円でコインシャワーで1週間に1回か2回洗濯に行ってみたいな、ほんとそんな感じでしたよっていう生活で、テレビ見れるのは週に2回の、土曜日は必ず行ってましたけど、そこでプロ野球を見るというのが楽しみで、8時ぐらいに行って8時半ぐらいに体洗って、あと30分ぐらいテレビをそこで見て結果を見るというのが楽しみでしたけど、なんかそんな生活をしてました。でその当時の仲間とかっていうのもいまだになんか連絡取ってたりとかするし、なんかその大学入った後もグループ展を一緒にやったりとかしてました。今どうなんですか？やるんですか？学生さん同士で。よくわからないですけど、僕らの時は本当にそんな当たり前で、自分らで場所をね借りたりとかして、面白かったのは、その大学入った後に今名前出しちゃうと、田中幸喜君っていう、現代美術では超有名な田中幸喜君っていうのが企画して、ちょっと住んでたアパートが建て壊しになるから、そこの大家さんが好きに使ってええよっていうので、なんか各一部屋ずつ使って6人ぐらいいたかな。でそこでなんか自分たちの、個展みたいな感じでやるっていうのをやったんですよ。でそれが19むさびの時、芸大入ったからやから、実質2年生の時かな、やった展覧会っていうのはすごく面白かったです。僕はもう現代美術それで絶対無理やなとやっぱ考えてる量がすごいんですよ。その現代美術でも超有名な田中君とかの情報量とかがめちゃくちゃすごい。ぜひ調べてみてください。ごめんね、こうきくん勝手に名前出して褒めてるから許してね。でも本当にもう全然情報量が違うなって、今2層目かな書いてってますけどもなんかそんな感じの自分たちで本当に企画する、それが大学生だと思うしね、なんか思ってたっていうか、自分たちでそういうの自分らでやってっていうのは面白かったなと思います。そしてもうこれ最後になってきた。もう最後？これは今ちょっとね紫色を塗っていって、ここから色つけていくかな。つけていくとなるともう最後になってくるかもしれませんけども、もうちょっとあるはずやね。今ちょっと余分なあれを取っていってますね。ちょっと全然見てなかったけど、後ろの木描いてるとこありました？そこのとこだけは喋ろうと頑張ってたんですけど、顔とかはね他の動画でも見てください。で浪人中の本当に、とにかく僕はもう性格が悪いから、これ何度も言うてるんですけど、まだもう一層やんね。これだからグリザイユっていうか釜湯を3層やってます。で僕はもう性格悪いから、なんで浪人すんのかなって本当じとっと見てたんですよ。めっちゃうまいですよ。書き出しとかザザザザザーっと木炭デッサンとか石膏デッサンとか、うわうまーと思うんですけど、またじとっと僕見てて、ここからある程度3時間ぐらいはめっちゃすごいけど、こっからさあどうすんやろうっていうところのなんか違いみたいなところやったんちゃうかなっていうふうに思うんで、おそらく大学とかもやっぱりそういうの見抜くというか、やっぱ先生方も絵描いてらっしゃったり物作ってる人たちやから見抜くというか、よく言うてるんですけど、愛がない作品になってしまうっていうことを言うて、もうそれ太郎してる人には申し訳ないけど、このとこで僕はある H 君っていう3浪か4浪してて、河合塾っていうところから、その河合塾の担当のG 君、もう玄ちゃんっていうんだけど、僕の動画見てる人だったらそれ1回、僕以外の他人が出てきたの 3,4 回しかないから、玄ちゃんっていう人が教えてて、もぎそちょっともう見切れへんから次の年ちょっとその H 君を見てくれへんかって言うて、分かった分かったっつって、でやっぱうまいんよ。で河合塾でやっててうまいと、さあこれどうしたもんかなと思って、もうなんとかしてあげんといかんけど、なんかどこかに何かうまさをひけらかすというかね今その H 君タトゥー職人になってますよ。どこいるか知らんけど、アメリカに東京芸大まで行ったんですよ、そのね。でその後どうなってるか知らんけど、タトゥー職人になってますみたいなことで、おまけってみたいな感じなんですけど、でなんとなくドロドロっとした絵を描いてたんですよ。ドロドロでもなんかいい感じはいい感じですよ。今叩き筆で、ちょっとスカンブルって言ってね、目のところとか白っぽいの描けましたけども、でもなんか感じやけど、これはちょっとなんかと思って、ある時にあれは黒かな白かな、ガムテープを持ってきて、その彼の絵の中にドンとガムテープ貼っつけたんですよ。ドロドロドロっとした絵なんですよ。で貼っつけて、そうしたら他の絵の具っていうのがキラッと見えてくるっていうか、対比ですよね。対比によってドロドロっとした半透明の絵の具に不透明の黒バーンとぶつけたんですよ。でそしたらその公表の時、最悪な人間、もう僕最悪な人間分かってます、そんなことね。でそしたら
好評でみんなおーってなるわけですよ。ちょっとこれぐらい置いてみたら。たらまあ本人ね、絵の具で描いたわけじゃないからね、許してほしいんやけど、もう絵の具乾いてたからね。だからもうなんかすごく軽減な顔して、チクショーみたいな。確かにやられて良くなったけど、クソみたいな顔したから、次どうすんのかなと思ったら彼ね、黒じゃなくてベタッと白い絵の具ベタッと塗り寄ったんですよ。そしたらめちゃくちゃわーって良くなって。で、東京芸大まで入りました。実は結構そんな子たちいました。だからなんか一個バンと光ってくると、面白い結果に出るんちゃうかなっていうのはあるかもしれません。他にも何かあったかな。本当何度かこれ話してますけど、すっごい書くの遅い女の子がいて、でまあ親御さんもそのうちの娘はめちゃくちゃ書くの遅い、トロいんですって言ってて、K さんって女の子やったけど、ででもなんとかなるんちゃう、この話も何度かしてますよ。なんとかなるかなどうかな、難しいかなと、高校生やったんですけど。でなんか試験やっぱりむさびたまびって1日で試験書くから全然こうあかんと。全然あかんかったです。もうでなんとかこう東京芸大の一次試験受かって、でそれで今唇書いてますね。なんとか受かってさあ2次どうしたもんかなと思って、でもやっぱり2日間でもなかなか書けないんですよね。でその時になんかこう自分の好きなものとかなんかないのみたいな話をしたら、こうポートフォリオっていうか自分たちで作らせてた当時はね、今みたいにスマホの中にこうデータ入れれる時代ちゃうから、そしたらなんか枯葉かなんかをカラーコピーしてコンビニとかでコピーしてるわけですよね。でそれがすごい綺麗やったんですよ。でじゃあこの枯葉のカラーコピーをもう一回こうカラーコピーして、ちょっとこれをコラージュしてなんか人物画やったら人物画にこう当てはめていってみようかみたいな。でもそこでやっぱり立体感が出ないですとか、なんかこう遠近感が出ないですとか言うから、そんなん全部もう抜きにして、もう影のとこ明るくして明るいとこ暗くするぐらいのもう逆の気持ちでかめへんから、もうそんな気持ちでやってみみたいなこと言うたら、ちょっとコラージュしたようなその枯葉みたいなのがはつけたような絵を描いてったんですよ。でもポイントとして言ったのは、とにかくゆっくりやりと。もう逆にゆっくり、もう手とかゆっくり、普通の人はパッと描くところもゆっくりやりと。で絵の具を1層でもピタッと決まる、2層でもピタッとで、3層ぐらいできたらすごい理想的で、そういうこうマチエルみたいなのを一個一個作っていく。もうとにかく自分の好きな色とかマチエルで描いていきって言って芸大入ったっていう話とかあります。だからなんか面白いですよね。そういう意味で美術って面白いなとも思いますし、なんかそういうことをなんか、そういえば予備校の先生時代の話です。7年間ぐらいやったかなと思いますけども、なんかそんなんとかありました。で浪人時代の話にちょっとまた戻るとどんどん脱線してますけど、浪人時代の話をすると、でもやっぱりこうで僕が入ったクラスの先生で、どっちかというとあんまりそんな細々言う先生ではなくておおらかな先生で、結局そこからねなんか30人ぐらいいて、実際20人ぐらいかな、覚えてないですけど、むさびの首席が2人出て、芸大僕が首席でっていうようなものすごいエリートなクラスやったんですよね。でなんか僕らの時は現役で芸大に、現役っていうかそのクラスから受かったのは確か1人だけやったか、 A さんっていう人かな。でその人がまさにこのウェットオンウェットっていう、ある時から突然なんか乾燥剤とかをやめて、それまでもう3浪目かな2浪目やったかな、上手な人やなと思ったけど、突然それをやめてウェットオンウェットって言って絵の具がこう乾かんうちに乗せていくっていうのでやって、めっちゃかっこいい絵描いて受かったんですよ。当時はなんかこう予備校の中ではちょっと異質だったです。なんかやっぱそういう逆をやって絵の具の良さみたいな、ちょっと細かい目とか描写をして、まだこれ3層目ですね。もうこれから着色するぐらいまでお見せするっていうので芸大入って、あとはなんかこう、僕はむさびに入って、当時4人か5人ぐらいむさびに入ったのかなっていう感じがしますけど、でとにかくこういろんな自分のクラス以外のクラスも見て回ってました。じっとっとも性格がめちゃくちゃ悪いからじっとっと見て回ってたら、うまいんやけどねっていうね、人うまいけどって、じゃあなんでやろうっていうのをこうずっとこう研究していきました。だからなんかこう、芸術美術っていうのはなんかこうそういうことも別に受験以外に限らずですね。でなんかこう、浪人一浪始まって半年後ぐらいのコンクールで一応多分デッサンも上位4人最上位4人のうちの1人に、この1位2、3位は決まってないですよ。
で油絵もその要は200、高校生浪人生合わせてか浪人生だけやったか覚えてんけど上位4人4人に入ったんで多分1番になったと思うんですよ。両方入ったら僕だけやったからですね。でもまあそこから何をしたかっていうと絵をとにかくその絵を守るわけです。同じ絵は描く。ということでやっぱり愛のない作品に描くのだけは早くなっていったんですよ。でムサビとかがね150点満点で137点とか調べたら昔の合格者作品集みたいな美大とかが出してるやつで僕確かムサビノには載ってますよ。で今これ後ろ背景グレーズしてきました。ちょっと今度は青系を塗っててますんでさっきの段階はちょっと茶色系でしたけど今青系塗ってってますね。この勉強になりますよね。青系を塗っていって絵の具をこう濡れた状態を作ってでねこれでね全部塗った後に拭き取ったりねあとはこう噛みやすいカッターの刃とかナイフとかでこれ拭き取ったでしょ。で全体が青っぽくなりましたよね。でこれほらカッターの刃とかで削ると少しこう下の絵の具これでもやっぱキャンバスとかねたわむものではできないです。やっぱりこうカチッとしてる下地やからできるんですね。こういう風にこう削ったりすると下の絵の具がだからこういうので重層構造って絵の具の構造とかを学んでいったりすると面白いですよと。そして最後というかこうちまちまちょっとこう明るいとこ描いてみたり暗いとこ描いてみたりという作業をしていってます。それによってこう暗い中のより暗いとこを描くとかっていうこともできてきますね。これだけでもだいぶこうマチエールを絵の具やっぱ層作って削ったりとかもすることによってだいぶ複雑になってきたというのがわかるんじゃないでしょうか。こういうところ、ちょっと今回マチエルの極意ということで、これもなんかこうモデリングペーストとかねアクリルの素材がありますけどそういうので、どうやったらいいですかとか、その辺自分でこういろいろ工夫されてみてください。本当にこういろいろなことがアクリルでもちろんできますので私もそういうこうアクリルで東京芸大入った時の動画とかも上げてますからそういうのも参考にされる人はされてみたらいいんちゃうかなと思います。こまごまとこう書いていってなんか絵の具のへこんだところとかね初めの方で引っかいてたりしたでしょ。でそういうところに絵の具暗い色を置いていってみたりとかしながらまた明るいのでちょっとこうボボボと盛り上げてみたりとかこれも何層もしてるわけですよ。で今回の動画はもう最後の最後まではお見せしてませんけども最後のちょっと手前ぐらいまではお見せしてこれでなんとなく木の肌っぽくなってきたかなという感じをお見せできたらなと。だからこの暗い色みたいなのはちょっとこう慎重にならないといきなりこう置いてしまうとやっぱりしっかり混色してこうかなっていうのをちょっとこう探していかんといかんなというふうに思います。こうかなって僕よう言うてますよね。なんかねこう口癖になってきましたよね。っていうことで明るい色チュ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 と置きながら本当にこう下の絵の具も生かしつつベタッと塗るんじゃなくて下の絵の具とかも塗り残しつつちょっとこう緑っぽい苔っぽいような色が見えたらそういうところも塗っていったりとかっていうことをしながら、後ろのところとかもこうちまちま描いていきながらですね書いていってるというわけでございます。どうですか皆さんこう見てみて面白いですか。僕ちょっとよう分かりませんけど皆さんの感想等いただけたらと思うんですけどでなんかこう浪人生芸大の話してくれって言われたんですけどねあんま覚えてないですよね。とにかく自分の仕事しててなんかムサビに入ってムサビ時代のことももちろん覚えてはいるけどもとにかくなんか空いた時間書いてました。人物かなんかの授業かなんかでヌードのモデルさんを描く油絵かなんかで描く授業あったんですけど一番初めはなんか人物のモデルさんを描いてでデッサンで描いてで油絵の授業もうその時僕がすごい好きやった松木ロジン先生っていう先生が担当でやったと思って公表してもらえるかなと思ったら僕デッサンその先生に「いやー君はもう何も言うことないよ」と一言で終わったのを覚えてます。俺と思って一言で終わったと。でもう僕が2年生かなんかの時に体感されましたけどなんかでもそれでも嬉しかったです。そんな感じ大学ってそんな感じなんかなと思いながらでもなんかこういろんな仲間とか友達とかでも一生懸命やってる人ってやっぱり少なかったと思います。それはそんなもんですよ。でも僕はもうやっぱり画家になりたいってそれでここから着色していってます。今グレーズを紫系のグレーズした後にここの一層塗った段階までお見せしました。全部サビなんか入ってでやっぱ環境なんですよね。当たられるのは環境っていうもので本当になんかこう
あとはいい先輩に恵まれたっていうのは僕大きかったです。すごく大きくて、その後助手する S さんっていう方、今宮崎で絵画教室開いてるんですけど、でその先生は予備校時代の先生でもあるし、むさびで、僕が1年生の時かなんか大学院生かなんかでいて遊んでもらいました。美味しいお酒とかおごってもらったりとかですね、した。でもやっぱりそういういい先輩とかに恵まれて、でなんかこう油絵のヌードかなんかの授業の時になんか一生懸命書いてたけど、結局なんかその日はいっぱい人はいますけどね、僕が書いてたクラスは私とモデルさんだけになったんですよ。20人か15人いたはずなんですけど、朝から来てるの僕だけになって、でモデルさんと2人で話して「あなた頑張ってるね」なんて言われて「ありがとうございます」とかって言って、いやいやせっかくねお金払ってるからもう僕はと思って、そういうの使わんといかんなと思って一生懸命書いたんですけど、だったらある時に S さんと大木曽ちょっと飲み行こうかって「ありがとうございます」と言って行ったら、そしたらその場にその S さんと同級生かなんかの彫刻家の人がいて「こんにちは、違ったかな」でその女性の人がいて、そのモデルさんやったんですよ。あ、こんにちは。あなた一生懸命頑張ってるわね。みたいな話、なんかそんなの覚えてますんで、そんなことがあったような記憶があります。25年も前の話ですからね。でも本当になんかこう、めちゃくちゃいい環境、なかなか今の時代ね、画家になるっていうもういろんなジャンルがあるから、学生時代いろんなことをされたらいいと思うんですけどね、活用できる部分は活用した方が、むさびの図書館とかもめちゃくちゃ行きましたもんね。なんか活用できる部分は活用した方がいいかなというふうに思いながら着色していくというところをお見せして、あんまりオチのない話ばっかりしてしまいましたけど、東京芸大の話は一切せず、むさびのところまでお話ししました。なんか本当にこう学生浪人時代の友達と、H 君っていうのと初めて展覧会やったのが2人展をやったんですけど、でその時あれどうやって行ったかな、赤坊かなんかでなんかこう車で絵を運んでもらったような記憶あるな。で個展をして2人展、熊谷森和美術館っていう今もありますね。でそこをなんか確か5万円かなんかで借りれたから貸し画廊でそこでやったのが初めてでした。もう自分たちでね、それもう H 君っていうのが大木曽やらんかっつって一緒の下宿に浪人時代住んでて、でなんかこうやったんですね。もう今と全然違うけど、で来てくれるのはほとんど身内とか知り合いとかだけやったんですけど、それでも大学入ってすぐ19歳ぐらいかなにやったのが一番初めでした。そこでなんか初めてこう他人に絵が売れるというか、言うてもじいちゃんばあちゃんだったんですけど、じいちゃんと親戚のおばちゃんが来てくれて絵を買ってくれたのが一番初めやったと思いますっていうような感じで、最後ディティールを変え雑談、ちょっとあんまり ねごめんなさいね、オチもない話しましたけど、木肌とかもうるさかったらミュートにしてください。顔とかが邪魔やったら隠せへんかガムテープでも貼ってください、画面かモニターかなんかにね、という感じで最後細かい描写をしていきました。もう一層二層絶対書くんですけど、とりあえずこれぐらいで、今回はちょっと昔話をしてみました。ブルーピリオドという漫画、ちょっと読めたら読んでみようかなと思います。面白いですか？はい、読めたら読んでみたいと思います。私の話は20何年前の話でした。なんか同じ目標に向かっている仲間同士ってなんかいいですよね。青春っぽくてね、いいなと思います。ということで、こまごま書きながら、この辺ちょっと長めにとっときました。かなりしつこく書いてます。かなり、今日はもう本当に寝落ちラジオとして使ってもらえたらなというふうに思います。本当にその美大行った後にみんなどうしてるかって正直あんま知らないです。で、大学の仲間とかあっても、今どうしてるってあんま聞かないです。なんかそれが、そんなもんですよね。昔の仲間ってそんなもんで、こまごま聞かないですよね。そんな仕事してんねやぐらいの程度で、そうなんっていう程度ですけどね。いつの時代も美大生は美大出ても食えへんっていうのはあるかもしれないけど、もしかしてね、違うやり方で私もちょっといろいろもちろん画廊さんとかね、付き合いがあってそういうとことお仕事しながらも、他のアプローチの仕方があるのかもしれないなということをいろいろチャレンジしてるので、もしね若い人で話聞いてみたいという人いたら、いろいろやってきたんで、僕はもう本当になんかいろんなことやってきたタイプの人だと思いますので、お話できたらと思いますし、若くない人でもこれからどうしたいですかとかね、全然遠慮なく相談してもらえたらなというふうに思います。よかったらですね、最後本当ネチネチと書いていきますけども、チャンネル登録してない方ぜひしていただければと思います。よかったら
ってもコメントいただければと思います。本日もご視聴ありがとうございました。ではでは。ご視聴ありがとうございました。どうだったでしょうか。こんな感じで書き進めていきます。作ったマチエールに対してちょっと責任を取って、それで終わるんじゃなくて、そこからこう書くというところが皆さんの参考になったんじゃないかなと思います。よかったらチャンネル登録していいねボタンいただけると助かります。よかったらコメントもください。どうもありがとうございました。では。チャンネル